よみがえれ、世持つ者。加藤が世持つ者よみがえらった。呪われた怨念が目覚めた時、生きて苦しむ、それが我らの力となる。大切な人を守るため少年は立ち上がる。加藤倒す。何これ。この私が倒せるとでも思っていたのか、愚か者め。やめて。愛と平和の大冒険ファンタジー。妖怪大戦争だ。気付けや。